レッツ大口博歯歯科クリニック。皆さん、おはようございます。こんにちは、こんばんは。このチャンネルは、皆様にとって有益な歯科に関する情報をお伝えすることを目的に制作しています。患者さんサイドに立った真実の歯科事情や知識を中心にして配信しております。また、2022年1月からは、皆様に安心してインプラント治療を受けていただくことと、高度な技術を有したインプラント医を育成することを目的とした OIA 大口インプラントアソシエイツとしての配信も行っております。インプラント治療を考える方は OIA のホームページからお近くの歯科医院をお探しください。 OIA は営利目的の企業が運営するのではなくて、大口博歯歯科クリニックの運営母体である医療法人が運営しているんです。医療法人は公益性が求められているために営利至上主義ではありません。安心してお任せください。さて、前回はがっつり歯を削らないブリッジ、アドヒージョンブリッジについてはいかがでしたでしょうか。アドヒージョンブリッジはエナメルスと金属が強固に接着する特性を生かして、支えになる歯の裏側のエナメルスだけを削る低侵襲の治療法なんです。詳しくは前回の動画をご確認くださいね。初めての方はチャンネル登録をしてご視聴いただきましたら幸いです。さて、私は番組制作のために YouTube やネットでインプラントについての検索をしますと、インプラント否定派の意見としてですよ、インプラント周囲になると出血がすごいとか、インプラントが取れたなどと医学的に考えてもありえないことが書き込まれていることを見受けられます。お互いにチャンネル登録させていただいているトレビアオタクさんの動画のコメントにも、同じような内容が書き込まれていました。しかも専門医である歯科医がインプラントは入れない方がいいという批判的なコメントや動画を配信していましたが、実はその先生はどこまでインプラントについての知識をお持ちなのか、あるいは経験をお持ちなのかは甚だ疑問です。例えばですよ、自動車の運転免許もないような方がですよ、車は事故を起こして危険なので乗らない方が安全だと言っているようなことだと思います。それではインプラント周囲について少し解説してみたいと思います。ちなみにインプラント周囲はほとんど慢性疾患なんです。症状が出る前もありますが、痛みも出ることもあるんです。しかしドバドバと出血するようなことはないんです。まずはご安心ください。インプラント周囲とはインプラント周囲の骨や歯茎が何らかの原因によって炎症を起こす症状なんです。天然の歯であれば歯の周りの炎症ということで歯肉炎とか歯周炎、また歯周病と呼ばれるように、インプラントの周りということでインプラント周炎と呼ばれているんです。つまりインプラント周炎は歯周病のことなんです。日本人の40歳以上の8割の方は歯周病と言われているように、歯周病は多くの方が抱えている普通の病気なんです。
体でいうと糖尿病に近いと思っていただくと良いのではないかと思います。どうですか？ほとんどの方が歯周病とは言ってもそれほど気にせずに食事もして暮らしていますよね。それがですよ、インプラントになるとなぜかマイナスのイメージが先行して、インプラントにするとインプラント周囲炎になって大変なことになると騒がれてしまうんです。これは日本だけの現象なんです。世界では歯がなくなった時の第一選択はインプラントなんです。どうしてもできない場合には入れ歯ということも知っていただきたいと思うんです。まずそのことをご理解ください。その上でインプラントとうまく付き合う方法について解説させていただきますね。現在インプラントを入れている人もそうでない人もインプラントに対する認識が変わると思いますので、しばらくお付き合いください。私の経験ではですよ、入院され退院された患者さんがインプラントにしてよかったという感謝の声をよく聞くんです。つまりその方の場合は病院の看護師さんがあなたは運がいいですね、なぜならば病院ではですよ、入れ歯の誤飲を防ぐために捨てられます、その結果病院食を噛んで食べなくなるんです。入院中でも歯があり食事をよく噛んで食べていらっしゃる方が元気になって退院されるんですよと言われたそうなんです。それでは本題に戻りましょう。インプラントは声帯の免疫機能を働くことで骨との結合がいい差で機能するメカニズムなんです。そしてインプラントの周囲にはですよ、口腔内と骨が直接交差することを防止する半浮きという自然防御機構があるんです。この2点を押さえておけばそうそう簡単にはですよ、インプラントが抜けることはありません。つまり免疫を高めて維持することが大切になるんです。免疫について解説するとですよ、難しい話になりすぎますので司会の立場で簡単にまとめてお話します。噛み合わせの調整やプロ的な口腔内の清掃を定期的に受けていただくことで十分維持できるんです。もう少し具体的なことについては過去動画にありますので再生リストからご視聴ください。そして最後に一つお伝えしたいことがあるんです。人工股関節や人工膝関節はですよ、整形外科分野のインプラントなんですが、永久ではなくある程度したら新品に入れ替えが必要なんです。しかも完全に機能を回復するわけではないんです。例えば正座ができなかったり無理な運動ができなかったりというような制限があるんです。入れ替えも10年から15年と言われているんです。しかしそのことが批判されることはないんですね。口腔インプラントもそのように考えていただくと、インプラントとうまく付き合う方法を知っていただいて、入れ歯と違い硬いものでもしっかり噛め十分に食事を楽しむことができるわけなんです。そして入れ歯のような煩わしさがないという利益を享受していただくことが大切だと思っております。今回のお話はここまでです。次回も木曜午前9時にお会いしましょう。そしてインプラント治療を検討されている方は OIA のホームページからお近くの歯科医院をお探しください。 OIA に所属している歯科医師は APEX メディカに主催している私の講演を受講していただいたり、技術を研修されていたり、またマンツーマンでも私の指導を受けていただいております。今後も随時皆さんが安心できる優秀な歯科医を厳選して掲載していきます。概要欄からジャンプしていただくか、動画の最後に表示される OIA マークをクリックしてご確認くださいね。最後までご視聴いただき誠にありがとうございました。